なんだ、危ない、顔が、鼻、待って曇ったレンズが。今度お風呂に入るで。初のお風呂入ろう。初のお風呂入ろうな。このハッピードールのシャンプーと吸水タオル。ほなお風呂入るよ。ほなお風呂入ろう。危ない、ちょっと待って、行くよ。さあ行くで。よし、かわいい猫手。はい、行こうか。行くで。今度初めてのシャンプーするで。なんか飲んでる早速飲んでるの。あ、そう、まずそう、濡らさなあかんよ。シャワーで濡らしちゃった方がいいんちゃうか。偉いね、ほんと偉いな。たっぷり。泡立つ？顔も洗わせてくれるね。偉いね。今度賢い、偉いね。もんもんの頭が。あんまり泡立たない。汚れてるかな。そうか。いい匂いになろうな。顔の動きが高速やね。偉いね。賢いね。大丈夫？はい。今度こっち来てな。また水飲もうと。プル。そろそろシャワーやな。シャワーで目に入らんように気をつけやんのな。偉いね。綺麗になるね。洗い残しが一番体に良くないから。偉いね。偉いもの。すごい偉い、賢い。偉いね。賢いね。うまあげるな。
はい、わたん。綺麗になった。モンドお疲れ。モンドお疲れ。はい。お疲れ。吸水タオル、吸水タオル。吸水タオル、吸水タオル。ねえねえ、頑張ったね。賢いよ、偉いで。綺麗になったんじゃん。これは大変や。ドライヤーの方が難しいかも。偉いよ。偉いね。うわ、よしよし。出てた。うわ。難しいな、ドライヤー。大丈夫。拭いてもらい。結構吸水タオル重くなってる。吸ってんな。偉い。偉いね。偉い。よし。よし。なんか当たった。冷たいやつでいく？冷たいのでいこうか。どうやろう。でもこれ冷たいやつでどう？乾くかな？大変。問題ね。大丈夫。やってもらえ。この距離やったら大丈夫。怖いから。大丈夫やろ。乾かそう。乾かそう。隠れてもうた。完全に隠れちゃったよ。縦にされてる。大丈夫大丈夫。おいでって。大丈夫。怖くない怖くない。何かする？いないやん。ちょっと冷たい方の風でね。慣れてきたね。じゃあ頑張ったからお芋スティックあげる。お芋スティック。お芋スティック嬉しいね。頑張ったね。疲れ？疲れ？1ヶ月に1回ぐらい頑張ってこな。お疲れボンド。むちゃくちゃ早いね。もう食べ終わっちゃった。むちゃくちゃ早いわ。お疲れボンド。